先日は本当にありがとうございました。皆様いつもありがとうございます。日いずる国 TV のお時間です。今回の題はジーソミア関連と皆様へのお礼についてです。つくづくこのチャンネルも皆様のおかげで成り立っているのを改めて痛感いたしました。まだまだ頑張りますからね。では本題の内容を中央日報の記事からご覧くださいませ。では聞いてくださいね。韓国のチョン・ギョンド国防部長官が、北朝鮮が2日午前7時11分ごろ未詳の飛翔体を日本海方向に発射したことに関連し、日本に対して情報共有を要請したと明らかにした。チョン長官はこの日、国防部で開かれた国会国防委員会の国政監査で、日本は今日、ミサイルに関連して韓日軍事情報包括保護協定 GSOMIA を通じて情報共有の要請をしたのかというミン・ホン・チョル議員ともに民主党の質問に対し、我々が軍事情報保護協定に基づいて情報共有要請をしたと答えたとの内容です。これ読売新聞のニュースでも、韓国から日本へ情報共有の要請はあったが、日本から韓国へは要請していないとのことでしたね。それにしても私も耳や目が悪くなったんでしょうか。確かお隣がジーソミアを破棄するって言ってませんでしたっけ。ジーソミア破棄すると言いつつ日本には情報提供してくれって。確かに11月まではジーソミアの有効期限がありますが、こうなってくるとそれまでの間に破棄を撤回するか、期限過ぎても別の名目で情報を要求してきそうな感じですよね。話は変わりますが、先日はついついコメントで愚痴ってしまいましたが、その時も皆様の温かい多くの励ましや応援をいただき本当にありがとうございました。同じジャンルで情報発信をされている他のチャンネルの方もそうですが、改めてどんな逆風があっても頑張っていかないといけないなと思いました。一つ一つのコメント返信がとても間に合いませんので、この場でお礼を言わせていただければと思います。引き続き今後ともよろしくお願いいたします。以上、お隣さんも引き続き情報提供お願いしますね。